はい、どうもチャンネルレトロキッズへようこそ、鉄道キッズです。実は今このチャンネルで紹介したいなと思って、プラモデルのウォークメイトのシリーズとロボチェンマンのシリーズを集めてるんですけれども、これがまあなかなか見つからないんですよね。というわけで今回は大阪にある激レアプラモがたくさん置いてあるお店、エイトフォールドさんに行ってきました。それじゃあレトロキッズスタート。レトロキッズ、どうも鉄道キッズです。今回は大阪の日本橋の方に来ております。実はこの日本橋にはですね、東京の秋葉原でもなかなか見かけないようなプラモデルも置いてるような、そんなプラモのお店があるんですね。それがこちら、プラモデル新品中古ヴィンテージすぐみパーツジャンクとSF ロボットアニメ系ガンプラ充実ということで、クラフトホビーエイトフォールドさんですね。正直表にはこの看板が出てるだけでめちゃくちゃ分かりづらいんですよ、お店の場所が。でもね、ここの品揃えはぶっちゃけ最強じゃないかな。まあ、なぜ今回このお店に来たかと言いますと、正直今ね探してるプラモデルがあるんですけれども、その辺ちょっとね東京で結構探したんですけど見つかんないんですよね。まあ、まずあの僕が今コレクションしようとしている、ロボチェンマンとあとウォークメイトですね、それ系のやつ、あるかな。あとリクエストが多いねガンガルとかガルダン、あとメガロザマック系、この辺ももしかしたら置いてるかもっていうことで探しにやってまいりました。それじゃあ行ってみましょう。さあこんな感じで、はい、ちゃんとエイトフォールドさん書いてありますね。この奥なんです。すごいでしょ、ホラー系ロールプレイングゲームを見ているかな、アドベンチャーゲームかね、こんな感じなんですよ。こう言って突き当たったら右、どうです、ウィザードリーみたいでしょ。はい、オープン、エイトフォールドさん開いてます。まあもちろん先に撮影許可は取ってあるんですけれどもね。はい、はい、のぼりが出ております。これ目印にしてください。さあこちらがエイトフォールドさんです。どうですこのショーケース、もう当たり前のように激レアキットが並んでおりますが、あ、どうも店長さん、あ、お世話になっております。今回は吉本プラモデル部ではなくですね、チャンネルレトロキッズという、私あの個人のチャンネルの方で、やってまいりました。でちょっと店長さんにご相談なんですけれども、はい、今ちょっと探してるキットがありまして、まずはロボチェンマンのシリーズ。ロボチェンマン、ロボチェンマンありませんかね。ロボチェンマンはマクロスのやつが1個あったんですけど、ジャンクだったんですけどね。ジャンク、あーそうか、パーツがちょっと足りないと。あ、そっか、なるほどね。え、あとウォークメイト、ウォークメイトはこれはちょっと今はないですね。ああ、売り切れちゃいました。前に来た時にね、なんかチラッと1個、はい、1種類あったと思うんですけどね、はいはいはい、ああやっぱ売れちゃいましたか、ね、はい、はいはい、あとね、探してるのがガンガル、ガルダン、メガロザマック系。あ、横綱級です。メガロザマックなら1個知ってる、ありますね。メガロザマックのシリーズのあります？あります。あ、マジっすか。わ、ちょっと見せてもらっていいですか。あるんだ、すげえ、さすが。あ、わあ、そんなところに、これ、おー、バーガル、あ、マジだわあ、すげえ、箱めっちゃ綺麗、めっちゃ綺麗なんですよ、それ。
え、メガロザマックのこんな綺麗な箱のやつあんまりないですね今。初めて見ました、バーガル。すげえ。あ、こんな感じなんだ。あ、完成写真ですよね。あ、え、かっこいい、やべえ。あ、すげえ。あ、ミリアっていうパイロットだったんだ。そう、女性パイロットですね、バーガルは。あ、全然知らなかったけど。わ、買います、これは。ちょっと買わせてください。やった、あったよ、すげえ、メガロザマック手に入った。わ、いいっすね。あと、はい、ちょっと最近気になってるんですけど、なんか昔ミニ合体みたいな、はい、青島のシリーズ、はい、ありましたよね。ありました。あれってあったりします？あれも一つのセットだけありますね今。ある。あ、本当ですか。わ、ちょっと見せてもらっていいですか。あ、後ろにちょっとマイナーなんですけどね、ミニ合体の中でも。はい、ミニ合体、うわー、すげー。わ、ちゃんと、そうです、ミニ合体の4体、そうです、4体揃ってるんですね。うわ、これは組み立ててみて。そうですね、ぜひ、はい、組み立てたらあんまり僕も見たことないんで、はい、よろしければ。あ、マジですか。え、これも売り物でいいんですか。売り物です。あ、これちょっと店長さん的にも、はい、あ、ちょっと売りたくないかもぐらいのところの。今回今ちょっと出てきましたけど、はい、売り物ですね。本当ですか。そうですね、動画でこれもしまた今度、はい、組み立てたのを見せていただけるのであれば、はい、はい、ぜひ。いや、組みます、組みます、はい、あ、本当ですか。わ、すげえ、やっぱさすがエイトボールドさんだ。いや、あるもんですね。やっぱりこの辺のショーケースなんかも、このちっちゃいマクロスのシリーズとか、めちゃくちゃレアですよね。あ、そして、お客さんたちが作った、作品等も、うわ、すっげえな。うやわ、あ、これワクワクすんな。この景色最高だな。あ、イロプラジムだ、すげえ。へえ、これも売り物は売り物ですね、はい、すっげえ。いや、イロプラのジム初めて見た、現物。あ、そして、私が作った作品も飾っていただいております。ちょっと気になるのがあるよ。なんだろう、初めて見るんだが、ゴダイガー、古代ロボゴダイガー、かっこいい、かっこいいです。うわー、これも作りたいな、ゴダイガー。これは、あ、委託販売、委託で出してくれてるやつですかね。あ、ちょっとこれも買っちゃおう。やべえ、もう止まらないかもしれない。あとちょっと店長気になったんですけれども、はい、はい、あれ、あの丸いの、ウォーカースーツ、あ、ウォーカースーツですね。ジドム、ジドム、ジドムじゃないんですよ。え、ジドムじゃないですか、あれ、対ジドム用のゼロ5タイプ。あ、そういうことなんですか。あれがジドムなんだと思ってました。違うんですよ。え、これも売り物ですか。一応売り物です。僕も完成品は見たことないんですけど、はい、わー、すげー。あ、これね、前に海洋堂さんの専務さんのところにね、はいはい、チャンネルにお邪魔した時に、はい、海洋堂さんのところで見せてもらったんですけど、僕もその動画見ました、はい、うわー、これ売ってるの初めて見た。あ、このね、アンダムみたいなやつ。
ね、うわ、ジドム。なんだよみたいなのはあまりないんですけど、ジドムは、まあね、まだ現存してるのがありますね。いや、でも相当少ないですよね。そうですね。うわ、すげえ、あ、そうだ、動くんですよね、これ。そうなんですよ。たまんねえ、これは見て。うわぁ。というわけでお買い物してまいりました。まあ正直あのロボチェンマンと、ウォークメイトはなかったんですけれども、思ってた以上のものがたくさん売っておりまして、結構爆買いしちゃいました。そのうち、動画で、登場すると思いますのでぜひお楽しみに。そういった感じでね、エイトフォールドさんで激レアキットいろいろ買っちゃいましたので見てみましょう。さあまずはこちら、460分の1、古代ロボゴダイガーね、こちらはアトランジャーの兄弟機みたいなロボットですね。そして今井さんのあの大人気メガロザマックシリーズの、バ・ガルですね。かなり武骨なロボットなんですが、実は、ヒロインのミリアの登場機ということになってますね。こちらもいいですよ。そして丸いのウォーカースーツ05タイプね、こちらは対ジドム用と書いております。これどういうことかというと、あの有名なガンガルのシリーズにジドムっていうロボットが出てくるんですよね。それと、対決するように作られたロボット、それがこのウォーカースーツ05タイプですね。リアルに歩行すると書いております。これがちゃんと動くのかどうか、その辺のところも検証しながら作ってみたいなと思っております。さあそしてこれ、これはすごいですよ。青島のミニ合体シリーズ、これ4体セットちゃんと揃っております。このミニ合体シリーズもうなかなか手に入らないですからね。しかも4体ちゃんと揃ってるっていうのはこれすごいと思います。これをちゃんと4体とも作って本当に合体できるのかどうかみたいな動画をね、そのうち撮ろうかなと思っております。いやー、いいお買い物できました。といったところで、今回ね購入したキットも、どんどん作っていきますんでね、まあいつになるかっていうのは分かんないですけれども、そのうち、動画がアップされると思いますので、そちらの制作動画の方もお楽しみに。またエイトフォールドさんね、お店の場所はちょっと分かりにくいんですけれども、店長さんも非常に優しい方で、楽しくお買い物できると思いますので、皆さんも機会があったらぜひ行ってみてください。といったところで今回の動画は以上でございます。楽しかったよという方は、高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それじゃあまた次の動画でお会いいたしましょう。みんな宿題やれよ。それじゃあ73号から順番に作っていきましょう。ここはだいぶぐちゃぐちゃになってます。